東京町探検です。今回は日本橋室町、三越百貨店の起源である越後屋呉服店をはじめ多くの商店が立ち並び、江戸一番のにぎわいでした。そんな町の昔と今を見ていきます。どうぞご覧ください。スタートは東京駅近くの常盤橋です。近年解体修理が行われ、大変美しくよみがえりました。橋の東には重厚な建物が見えます。ここに向かいましょう。ここは日本銀行本店です。明治29年に完成した石とレンガ造りの洋風建築で重要文化財に指定されています。設計したのは東京駅丸の内駅舎などを手掛けた辰野金吾。明治大正期の洋風建築の第一人者です。江戸時代はここに金座がありました。小判や一分金などの金貨を作るところです。その先の区画に立つのは三井本館です。こちらも重要文化財ですが、昭和の建物で鉄筋コンクリート造りです。こちらから見るとまた印象が違ってギリシャの神殿のようです。右は百貨店の三越日本橋本店です。この建物も重要文化財です。やがて中央通りに出ます。銀座通りから続く都内有数のメインストリートです。江戸時代は五街道の日光道中、奥州道中、そして中山道でもありました。すぐ左に日本橋がかかっています。そうした場所に店を構える三越の起源は、江戸中期に伊勢の商人三井高利が開いた越後屋呉服店です。現金掛け値なしなど画期的な商法で人気を得たことは教科書に載るほど有名です。重要文化財の店内を見学しましょう。入り口には三越のシンボルライオン像です。このライオンに寄せた谷川俊太郎さんの詩がありました。中央ホールです。この日は展示会が行われており、少々手狭でした。5階まで吹き抜けになっています。天女真心像です。天女像の台座や階段はピンクの大理石でできています。その大理石に化石が入っています。これはアンモナイト。これはベレムナイト。どちらも貝のように見えますが、イカやタコの仲間です。
説明があるところの他にも、この辺りの大理石をよく見ると化石がかなり入っています。ここにアンモナイトがあります。ここにも。三越に限らずデパートの壁や柱ではしばしば化石が見られます。2階にはパイプオルガンがあり、週末に演奏されるようです。屋上にやってきました。庭園と季節柄ビアガーデンがありました。その一角に大黒天と三巡神社の分霊が祀られています。三巡神社は墨田区向島にあり、江戸町人の信仰を集めました。特に三井家は守護神として崇拝してきました。三巡という字が三井の周りを四角で囲んでいることから三井を守ると考えたそうです。この屋上には大正時代に分祀されたそうです。地下1階から店を出て地下鉄の通路に向かいます。ここに希代松蘭という絵巻物の複製が展示されています。ご覧のようにかなり長い絵です。原画はドイツ・ベルリンの美術館にあり、絵師は不明だそうです。これは日本橋。ここから北が描かれています。日本橋の北岸は魚河岸で活気にあふれています。これが三越の前身、越後屋呉服店です。現在の三井グループのロゴがのれんに描かれています。この場所は三井本館が建っているところです。ここは本町通りと交わるところです。この角から2軒目。この店の看板には解毒、そして薬の種、薬酒と書かれています。薬酒問屋、薬屋さんです。本町通りに薬酒問屋が集まっていたことは後ほど見に行きます。地上に出てきました。三越と右隣の三井本館の建物は高さが同じです。さらにその先のビルもその先も。奥は高層ビルになっていても、道路に面したところは高さを100尺、約31メートルに揃えています。向かい側も同様です。こうして歴史的建築と近代建築が共存する街になっています。中央通りを南に進みます。左は山本海苔店、江戸時代から続く老舗です。日本橋にはこうした老舗が多く残っていますが、再開発などで移転する店も多い中、こちらは江戸時代から同じ場所で営業を続けています。その先を横道に入っていきます。ビルの間の目立たないところに三浦按針屋敷跡の石碑があります。三浦按針は日本名で、本名はウィリアム・アダムスというイギリス人です。1600年に今の大分県に漂着したオランダ船リーフデ号の航海長です。東京駅八重洲口の命名の由来となったヤン・ヨーステンと同じ船で漂着しました。家康の信を得て旗本に取り立てられ、現在の横須賀市に領地を与えられました。ヤン・ヨーステンについては前回の動画八重洲をご覧ください。近くにある江戸時代から続く老舗商店に伺おうと思います。
こうした店は買い物の用がなければ入りにくいものです。ですがここ中央区では老舗商店などを地域の文化資源と捉え、街角展示館にして公開しています。そのためお邪魔するのに心理的ハードルが低くなっています。こちらが幼児専門店の猿屋さんです。創業は1704年とあります。元禄17年、将軍綱吉の時代です。こちらの楊枝はすべて黒文字を原料とした手作りとのことです。こんにちは。さまざまな用途、種類の楊枝がありました。こちらが主な商品見本のようです。私は和菓子をいただく時の楊枝を買ってきました。雰囲気のある路地です。大黒天横丁というようです。またまた中央通りに出て北に向かいます。この角に長崎屋跡の説明板があります。長崎屋は薬種問屋で、長崎駐在のオランダ商館長が江戸に散布し、将軍に謁見する際の定宿でした。一行にはケンペル、シーボルトなどの医師もおり、日本人の蘭学者や医師が訪問し、西洋文明との貴重な交流の場でした。もう一本北側の道には時の鐘がありました。時の鐘は江戸市民に時刻を知らせた鐘で、市中に10カ所ほどありました。ここにあったのはその一つ、国町の時の鐘です。実際に鐘つき堂があったのはこの50メートルほど先の左手です。鐘は近くの実施公園に移設されており、次の動画でご紹介する予定です。日本橋の街探検、今回はここで区切ります。最後までご覧いただきありがとうございました。次回は江戸で最初に作られた街、そして多くの問屋が集まった本町筋を歩きます。次の動画もぜひご覧ください。